2021年の春、私は大学を卒業しました。けれど、それは静かで、どこか取り残されたような卒業でした。皆さん、こんにちは。魔法使いリリです。アイソトープ治療をしてから半年以上経過して、ホルモンが上がったり下がったり乱高下し始めてしまい、体調を崩してしまっている頃、大学の卒業の時期になりました。当時はコロナウイルスが流行っていた時期で、私が大学4年生の頃は全てオンライン授業になっているような状況で、そういうこともあり、でも体調が悪い中でも、学校に通わなくてもよかったので、私は留年などもせずに卒業することができました。同年代の友人たちは就職や進学で卒業後の進路に向かっていく中、私は将来が全く決まっていなくて、それでも普通だとそんな状況だとすごく不安だと思うんですけど、当時はもうこの不調の中、今日生き延びることだけが本当に必死すぎて、もう不思議とあんまり不安は感じていませんでした。で、卒業式にも行けなくて、本当に卒業した感じもなくて、この体調の悪さは悪夢を見ているだけで、明日朝目が覚めたら普通に元気で普通に大学があるんじゃないかみたいな感じで、そんな風に考えて眠りにつくみたいな。でまた朝起きて失望するみたいな感じで、自分でもこの自分が体調が悪いっていう状況だったり、もう大学を卒業してもう何もないというかね、お先が全く見えないような状況ってことを自分で目視できずに、現実逃避的な感覚でちょっと生きていました。そんな日々を送っていました、当時は。で、不安感だったり倦怠感だったり動悸だったり不眠とか、そういった甲状腺疾患でも出るような症状以外にも、原因不明の関節痛だったり肌の炎症、歯茎からの出血なども現れて、甲状腺だけではこれは説明がつかないため、膠原病やリウマチとかの検査をしてみました。それでもやはり異常はなく、でも体調があまりにも悪いので、体調を良くしようと思いつく限りのことをいろいろ試してみていました。この当時ね、ちょうど上咽頭炎があったこともあって、B スポット治療めちゃくちゃ痛いんですけど、あれを何回もやったり、20回ぐらいやったと思いますよ、私。でそれで、自律神経にいいとかって言って鍼治療をしてみたり、もう本当にグルテンフリーとか乳製品フリーとかいろんな食事療法があると思うんですけど、いろんな食事療法を試しまくったり、本当にいろんなことをしてたんですよ。で確かにちょっとはマシになったりはするんですけど、そういう何かしたらね。でも体調が悪化していく速度があまりにも速すぎて、もう全然マイナスなんですよ。プラマイゼロじゃないの、マイナスになっちゃう感じで、それでもともとね、私はちょっと甲状腺が、上がりすぎてしまってると、例えば上がってると同じ陽ホルモンであるエストロゲンとかがね、低くなってしまうんですよ。でそんな感じで甲状腺がおかしいと女性ホルモンにものすごく影響を与えちゃうんですけど、その影響でもう甲状腺が見つかった頃、甲状腺おかしいって見つかった頃から生理不順だったり月経のトラブルがとても起こっていたため、1年ほどピルを飲んでいました。それがなんとこの頃ぐらいに急に突然ものすごい吐き気で飲めなくなっちゃったんですよ。1年間何の問題もなく飲めていたのに。でそれで飲めないからしょうがないからやめたら、次はいろんなね、甲状腺の不調だったり、それ以外の原因不明の不調以外にも、めまいとかのぼせとかしびれとか、そういったちょっと更年期っぽい症状、ホットフラッシュとかもすごかったんですけど、そういうのまで加わってしまって、もうね、めまいでまっすぐ歩けないんですよ。それぐらいめまいもひどくなっちゃって、ですっごい
体調崩しました。でこれはもうまずいってことで、なんかじゃあピルは飲めないからどうしようってなった時に、その婦人科に相談して HRT 療法をしてみたんですけれども、それも本当にいろんな薬あるじゃないですか。ホルモン剤いろいろ試したんですけど、なんか塗るタイプとか飲むタイプ以外にもいろいろ試したんですけど、なんか全て副作用がすごすぎてもうダメだったんですよ。でその試してる間2ヶ月ぐらいかな、私本当に食事が取れないぐらい吐き気がすごくて、もうスムージーみたいなものだけで過ごした時期がありました。朝目が覚めてもベッドから起き上がれるのか、そして今日は動けるのか、それとも一日寝込むのか、自分でも全くその時になってみないと分かんないような体調になってしまったんです。でそれで普通に生活するという当たり前のことが私には遠い世界の出来事のように感じられるようになっていきました。体調が読めないから予定を決めることがもうできなくて、友達に例えばさ、いついつ会おうって言ったとしても、その時体調が悪かったらいけないじゃないですか。だから誰とも約束をしたり会うことももうできなくなったというか、ハードルがすごく高くなってしまって、ものすごくなんか孤独になりました。でそんな中、なんかある日 YouTube か何かでなんかライブ配信をして、なんかメンタルの不調が治ったみたいな、何かそういうお話を見たんですね。で私もなんか誰かと話したいからライブ配信しようかなって思ったんですよ。でそれで体調のいい時だけ、自分の体調のこととかは本当に何も話さずに普通に元気な感じで振る舞って、配信してね、その時だけは自分が体調が悪いことを忘れておしゃべりできていたんですけど、でも配信が終わる時に普通はね、ほらまた明日とか言うじゃないですか。だけど私はまた明日って言えなかったんですよ。だって私明日はどうなるか分かんないと思ってたから。それぐらい体調が本当に不安定でした。ピルやホルモン補充療法など私の体がケミカルなお薬が使えなくなったということは、これから訪れるさらなる体調の変化の伏線でした。ということで今回はここで動画を終わりたいと思います。次回の動画もよかったらご覧ください。